Il y a un truc que je sais pas pourquoi. De... Pourtant, il était sur mon autre compte, mais. Tu sais, Fall Guys et Fortnite. Fall Guys et Fortnite, je sais pas pourquoi, il me les a pas lancés. Alors, tous mes jeux qui sont Ah sur bon? mon SSD, ça, bon, bah, comme ils sont sur mon SSD, c'est normal, ils l'ont lancé. Mais tous les jeux qui étaient sur mon disque dur, bah, c'est. Sur le disque dur de CIS, je sais pas. Alors, ah bon, c'est pas grave, je vais comme Guys, Fortnite. Elle est arrivée. Elle est arrivée. Elle est arrivée. Je sais plus à quelle heure elle est arrivée, mais je sais plus à quelle heure elle est arrivée. Alors en fait, la CX, bah, au lieu d'être plate, elle est beau, quoi. Puis là, au lieu d'avoir 300 Go de mémoire, j'en ai 800. Comme ça.私はこれで。Encore? すみません。お先に失礼しますね。Non, mais les rouges, c'est les cassés, il me semble. Et on m'y roule. Allez. D'ailleurs, le cas. お待たせしてしまって。今、店を出た。車はまだか。急な追いつけだったもんでな。お嬢様の具合は。問題ない。そっちがすぐに来た。了解。あと5分くれ。少し車を待つ。ごめんなさい。やっぱり気分が。時間がかかりそうならタクシーを。わかった。通りまで行ってみよう。Voilà. 飲みすぎちゃったみたいで。祖父には内緒にしてくれます。余計なことねえ、大丈夫？よかったら俺らが女の子を食ってくよ。いいんだ。間に合ってる。うちすぐそこなんだ。タワマンの3階。おいでよ。みんなで解放してあげっから。へい。おい。おさむくんが親切で言ってくれてんのに無視かよ。どうも、僕がおさむくんでーす。どけ、俺一人でよけりゃ、後で好きなだけ付き合ってやる。何舐めた口聞いてんだ、おっさん。何舐めた？何？トラブル発生。車はまだか。到着まで3分。何があった？後で話す。少し休んでるといい。あの、大丈夫なんですか？俺らはこんな時のために呼ばれてる。どっかいいとこのお嬢様なのかな？大丈夫。うちの親もね、聞いたら絶対知ってる会社の社長。いいの。俺らに手出したらただじゃ済まないよ。お前らも今回り右すりゃ無事に帰れる。さもなきゃこれから起きることは全部お前らの選んだ結果だ。おさむくん、こいつやる気だよ。まあおじさんはお仕事でやってんだろうしな。それにさ、恋ってのは障害があるほど燃えるもんだ。大パカマン。お嬢様にいいとこ見せちゃおうぜ。
Quoi? Et puis, c'est le. Je t'étais chargé de dire. Tu sais, comment on appelle ça? Comment ça s'appelle? Avec. Ouais, je prenais là. Ouais. Mais non. Trappe ses mis et puis attends. T'es bien dans le jeu, non? Comme en fait le lac dragon c'est comme l'autre mais en... c'est comme l'autre mais sauf que là c'est un petit peu autant bien quoi. Tu sors de tes points pour tu sors de tes points pour en fait l'autre était un sable mais tu vois tu te sers plus de tes On va dire que c'est Lac et Dragon dans les années 2000 quoi. ただじゃ済まねえぞ案外優しいんだなはあ自分がこれからどんな目に遭うかより俺を心配してくれんのかいやちょっと待ってください思い出しましたあなたマルヒナの社長の息子さんですよねマルヒナってあの有名な商社かどうしてそれを去年祖父が誕生日パーティーに来てくれましたよねお父様と一緒にえもしかしてあなた荻窪幹事長のお孫さんええこれはとんでもないこと申し訳ございません今夜は留学先の中東の友人が日本に遊びに来ていたので初めて六本木に来てみたのですがあなたたちもよく遊びにいらっしゃるの？いやいやいや、僕もたまたまです本当に、なんとお詫びをしてよいか いえ、私もこんなに酔ってしまってお互い、今夜のことは忘れませんか？もちろん私は今夜何も見ていませんし、誰とも会ってません私どものことも幹事長にはご内密にしていただけますか？ええ、はあ、ありがとうございます本当にすみませんでしたよかったのかあんなやつ見逃して気にしないでそんなことより今はもっと大事なことがんお願いだから早くどこかで私を休ませておい車どうなってるいつまでかかってんだもうすぐあと3分さっきも3分って言ってたじゃねえか気持ち悪いあ
You're not the man till you beat the master. You got the plan, then we get the action. I got the answers to what you're asking, but can you handle a hand to hand? If you're not advancing, there's no advantages. It bring madness, sinking up with the savages. With bad habits, by the way of the dragon, a fight within. Get ignited from real passion, the tires within. Heavy wind, I've been traveling. Now you know me as somebody that you never knew a face. She ain't never seen a ghost of my old pages of my soul, leaving no proof. Only ashes whisper for the memory of my past, but it's no use. And if I got a second chance, I had no clue. I'm in the shadows, hiding where I'm supposed to. And you probably wouldn't believe it if I told you. The only way you're gonna see it if one I showed you. Walking alone, lost in land, running from home. One chance, right in the wrong, no one understands you.間違っているかどうかが満ちるべとなっていた頃の空はどんな色。涙で流れること諦めたような悲しみさえ終えずにもなることを拒んだあの時の叫びさえ僕を殺すこともできず今日のものと生かすの切らすことなく注がれるこのガスを報われるかどうかで選ぶ選択肢変わるわけない。あるはずないだろう。バカ見るかどうかは俺次第。全てないだ時の中で僕はいつか笑えるかな。任務ご苦労様でした。ただその後がよくありません。おつまみとはいえもう少し野菜は取らないと。いつでも俺を監視してるってわけか。迎えをよこさなくたってもう戻るつもりだった。そうでしょうね。もちろん疑ってなどいません。この車は禁煙ですので。さっきの店でもっと吸っときゃよかったな。シャバの空気を。Qui parle ? Bloqué.Touche un truc comme ça. Comme ça. Eh ben attends.見えるか桐生一馬くん。つい今しがた大道寺稔先生が亡くなられたと知らせがあってな。誰だあんた。
私は政治家としてのイロハをすべて大道寺先生に教えられたものだ。ネパで解け。口封じの賄賂ってことか。いろいろ調べさせてもらったよ。養護施設のことを気にかけているんだって。それを気持ちよく受け取って、すべての秘密を守るという意思。それさえ示してくれればいいんだ。全てを引き出すことになる。俺の条件を飲め。なんだと？自分が何を言ってるのか分かっているのか？舐めるなよ。命が惜しくないのか？場合によってはお前が大事にしている人間も巻き添えになるぞ。やってみろ。いろいろ調べたんだろ。俺を本気で怒らせたらどうなるか試してみるか。なら貴様が秘密を守るという保証はどうしてくれる。死んでやるよ。何？あんたの力でこの病院で発行した死亡届を作ってくれ。そうしたら俺は一生消え続けてやる。今日もご精が出ますね、桐生さん。そう思ったんなら声をかけねえもんじゃねえのか。これ式で雑念が入るようでは修行と言えませんよ。なかなか手厳しいですね、花輪さん。この人はただの居候ですから、住職もどうかお構いなく。ちょっと怖かったね。お気遣いありがとうございます。次の仕事が入りました。公務員上流として仕事ならこの間用心棒に行ったろ。セプラスジュー。Comme j'ai pas fini 1, je peux pas savoir. Non mais je pense pas. Connais comment c'est? Oui, mais je pense pas. Non, l'autre c'était un samouraï.呼び捨てはご遠慮願います。会ったこともねえのに先生は無理。あなたはもう少し立場をわきまえるべきでは。ここでずっとただ飯食べてるだけでは居心地も悪いでしょう。俺はあんたらの秘密を墓まで持っていくと誓った。はい。大道寺の差が244 sur des spaces. En fait, je trouve que chapitre 8. Largement plus lent que toi. Là, je vais peut-être me faire Mortal Kombat après. Genre, dès que j'ai fini言い過ぎじゃねえのか。飯代以外に朝顔へ援助していることもお忘れなく。沖縄の児童養護施設はずっと資金なんですよ。大道寺からとバレないよう匿名の口座をいくつも使ったり手間をかけて寄付してます。大した額じゃありませんが、急に打ち切ったら不憫ですよね。なかなかいい勝負ですな。仕事は年に数回の頼みです。それにあなただって我々に敵でないと言ってた方がいいはず。約束とはお互いの信頼によって支えられます。そして信頼は日々のコミュニケーションによって育まれる。ご心配なく。例によって簡単な任務ですよ。汚れ仕事でもない。これでもあなたのことは特別扱い。
Okay. On va faire déjà presque 3 heures de... d'espace. Je pense que c'est... J'ai pas joué longtemps, j'ai joué très peu. Et après, je vais mettre à télécharger. Fortnite. Et fait que ça met le temps. Et pourquoi ça c'est pas... Regardez ça. Ah, mais tu l'as pas acheté, non? C'est peut-être pour ça. Fortnite, c'est pas payant, c'est gratuit. Ah non, c'est jeu CD que tu es de... de installer de base. C'est CD que tu dois. Bah, tant pis, je vais faire mon tour tout à l'heure, puis pendant que je fais mon tour, je vais mettre à télécharger. J'espère encore Combien de jeux déjà 6 heures de jeu. Ah, plus que ça, parce que j'avais repris de l'autre partie que j'avais faite. Donc là, je pense que ça aurait fait 13 heures de jeu. Si j'aurais pas repris de l'autre partie. Ouais. Imadoki shihei demo kaso tsuka demo naku okage de hitode ga irimasu. Naruhodo. Anata no nimmu wa sono kinkai o fune ni noseru made no keigo desu. Genba ni wa watashi ya ippa no hoka no agento mo ozei imasu. Kekkyoku Kiryu san wa mochiba ni tatte iru dake de ii. Kantan na shigoto de shou. Daidoji tte no wa もっと愛国心がどうのって集まりじゃなかったのか。ずいぶん俗な仕事をするんだな。ですがこれは大道寺の組織力あっての仕事でしてね。近海の輸出は事情面倒なんです。そこを一派の有力者たちが様々な便宜を図ってみせる。 CIA や革命家は感謝を形にしてくれるでしょう。そうかい。表に出せない金はこういった手段で稼ぐんです。それが大道寺一派の力となる。一見優雅に泳いでいる白鳥も水面下では必死に足をバタつかせているものです。ここでそんな話罰当たりじゃねえのか。そうで、私は最近耳が遠くて問題ないようです。どっちにしても気乗りのしねえ仕事だ。あなたに他の予定はないし、ここ以外の行き場もないはずですが。お忘れなく。もしあなたがここを離れ、世間に桐生一馬が生きていたと漏れれば、我々は約束を破られたものとみなします。その時ペナルティを受けるのはあなただけじゃありません。あなたが人生を投げ打って守ろうとした大事な人や子供たちも。その話は聞き飽きてるし十分わかってる。そもそも俺から言い出した約束だ。分かっているなら結構です。では仕事の話を続けても構いませんね。T'as les jeux où il y a beaucoup de cinématiques et peu d'action. Non, c'est chiant, oui. En ce moment, je m'endors facilement dans l'écran. Je suis là. Le problème avec les jeux japonais, c'est qu'ils misent beaucoup sur la
Il mise beaucoup sur la, sur la cinématique. Il mise beaucoup sur le graphisme. Et il mise pas assez sur le gameplay. Par exemple, le premier qu'on avait fait là, le Kotafik, au niveau des combats, c'est mal fait parce que la caméra elle est pas derrière le gars. Enfin, y'a pas moyen assez pour que tu restes bloqué sur le mec. Donc, je sais pas trop. C'est un peu. T'as pas moyen de faire. Moi, tu joues à voir qu'avec Kenshin et Pimirei. Je l'ai pas. Non, mais ils m'ont. Mais moi, je vais en voir qu'avec eux. Oh, okay. Qu'est-ce que tu m'as envoyé un truc sur Fortnite. Bon, bah, t'as l'air de coup. Je passe sur ton live. Oi, どこに行く気だお前。いや、ただ立って待ってるだけだったんでな。勝手に持ち場を離れるな。この一帯は俺が配置を割り振っている。従ってもらおう。わかった。やっぱあれだな。昔どんだけ偉かろうが、年食うと惨めなもんだ。あの堂島の竜でもな。桐生一馬、東上会の元四代目会長。もう3年前か。あんたの死を偽装するとき、実は俺も一枚噛んでいてね。面倒な仕事だったよ。まだ礼を言われてないな。どうした？別に隠さなくていい。俺たちは今同じ組織にいるんだし、たかがヤクザ一人、生きてようが死んでようが実際誰も構えしない。それより俺は興味があるんだよ。伝説の極道っていうのが本当に強いのか。要は町一番の喧嘩屋さんだろう。例えば俺たちみたいな本物相手でもやり合えるのか。なるほどな。何がだ。持ち場に戻った方がいいのか。それとも喧嘩を買ってやりゃいいのか。俺はどっちでも構わねえ。よし、よし。そう来ないとな。そのままてつ。お前。相手がヤクザだからってあんまりいじめるな。少しは手加減してやれ。伝説の竜がそんな弱いわけないだろう。もしそうならこいつこの先どんな顔して生きていけばいい。ああ本当にそうだな。よーしいいな。じゃあ最初はゆっくりと右のパンチからいくか。間違っても一発で倒れるなよ。行くぞ。見てたより楽しい仕事じゃねえか。
バカな。この人数を一人で。お楽しみだったようですね、皆さん。では、そろそろ持ち場に戻っていただけますか。幸い、トレーラーの到着が少し遅れているようです。皆さんのおたわむれには目をつむっておきますよ。あなたもテクニカルな格闘が板についてきましたね。どうです、合理的に敵を無力化するのは。ストリートファイトよりスマートでしょ。寺ごもりの暇つぶしに覚えただけだ。今の喧嘩もただの暇つぶし。この先の俺の人生もな。喧嘩を生きがいにしてた人の気持ちは分かりかねますね。だったら余計な口挟まねえことだ。以後気をつけましょう。上流。俺の素性はもうみんなにバレたみてえだぜ。問題ありません、外部に漏れさえしなければ。あんたは時々大道寺って組織を過信しているように見える。組織に完璧なんて求めてもいませんが、それでも東城会よりはマシでしょう。ん？2年前に神室町の浄化作戦で一掃されましたね。都知事は産経作戦と銘打って、あの時は東城会の会長や幹部たちが真っ先に失踪。今では代わりに関西の近江連合が神室町を乗っ取っています。その引き金を引いたのは東城会の一幹部に過ぎなかった荒川真澄。たった一人の裏切り者によって崩れた東城会は本当に脆弱な組織でした。我々もせいぜい学ばせていただきましょう。一応言うと銃返ってくんな、あんた。ではこれ以上悪く言うのはやめておきます。あなたが組員として人生の大半を捧げた組織ですしね。俺だけじゃねえさ。俺にとって大事な人たちはみんな東城会と切り離せない人生を送ってた。それが煙みてえに消えたなんて、どう言われても実感が湧かねえ。これを言って慰めになるか分かりませんが、うん、ヤクザが大っぴらに生きていける時代はもう終わりました。あなたがいたところで東城会は消える運命だったと思います。今関西から押し寄せている近江連合にしても、いずれは同じ末路でしょう。時間の問題です。あんたの言う通りだった。何がです？確かに何の慰めにもならなかった。それは残念です。10分遅れた。了解しました。周囲に異常は？トレーラーを先導するバンが一緒に向かってきてる。問題ないか？トレーラー以外にも車が？ああ、黒いバンだ。トレーラーはその後ろについて走っている。では2台ともすぐに止めてください。トレーラー以外の入場は計画にありません。
予定と違う客か。おい、さあ、こいつはなんだ。コンテナにブツはなし、取引は中止。繰り返す、取引中止。現場にいないものは即時撤収。おい、こっちへ。上等だ。こいつが花輪ですわ。おい、テイカス、行くぜ。何を。花輪、やめろ。そいつやな。よし、乗せろ。さらうのが本当の狙いだったのか。金塊運びはそのための茶番。何者だ。お前まさか。キリュウ。一体何が。考えるのは後だ。立てるか。奴ら、私をさらおうと。でもなんで。花は。ええ。自分の身は自分で守ります。できるだけ。ああ。よく言った。
大丈夫か、花は。生きてるな。ええ、なんとか。怪我は？それより我々も早くここを脱出しないと。すぐに警察や消防が来ます。我々は彼らに見られるわけにはいきません。そこまで頭が曲がってりゃ大丈夫だ。花輪さん、賊は全員逃げていきました。こちらの怪我人は多数、3人が死亡です。何？そうですか。急げ、もうそこまで消防が来てる。不当で死んだエージェントの一人、あなたに喧嘩を売ってきたものでしたよ。因果応報ということでしょうか。死んだ3人は金属バットで派手に頭蓋骨が陥没していたそうです。最初から相手が死んでも構わないという殴り方だ。死体はどうした？始末しておきましたよ。この先も表に出ることはありません。こういう時のために死んでも騒がれない人間が使われているんです。あなたと同じようにね。そうか。お前まさか。キリュウ、どうしました？いや、なんでもねえ。花は、昨夜の目出し帽たちが誰か当てはついたのか？疑わしいのは今回の密輸を持ちかけてきた依頼主ということになります。例の某独裁国家の革命家ですね。なぜなら彼と CIA 以外、事前にあのトレーラーへ兵隊を潜り込ませることはできません。そして敵がもし CIA だったなら、私なんかをさらうのにあんな手間をかける必要はない。革命家。ところが改めてその革命家に問い合わせたところ、全面的に否定されました。金塊密輸の話自体が寝耳に水、 CIA に物を頼んだ覚えもないと。どういうことなんだ？我々の仮説としては、全く正体不明の何者か、ミスター X が革命家になりすまし、CIA に茶番の密輸話を持ちかけて我々を引きずり出した。その目的はなんと、この私をさらうこと。あんたを何のために？それがさっぱり。私は組織のしがない末端で、大掛かりにさらうような価値はありません。ミスター X に話を聞かなければ、昨夜起きたことが何だったか分からずじまいでしょう。今大道寺一派の総力を挙げて探しています。これまでのところ手がかりはゼロですが。しがない末端のために大道寺が総力を挙げると思えねえが。痛いところをついてきますね。確かにそうです。ですから私としては、他の線からも独自に調べを進めようと思った次第です。それで今日はこちらへ伺いました。桐生さんはお気づきだったか。目出し帽のうち何人かは和彫りの入れ墨を入れていたんです。特に死んだエージェントを襲った般若の男には、これ見よがしなのがね。俺は見てねえな。そいつとは勝ち合わなかったようだ。入れ墨は見事なものだったそうで、それなりの組に入っている極道ということでしょう。つまり横浜には古くから青龍会という組があります。彼らが昨夜の襲撃に加わっていたのかも。少し様子を伺ってきてもらえませんか？
もちろん事務所の外からで結構です。いや、入れ墨のやつがいたからって地元の極道とは限らねえ。ミスター X に繋がる線としちゃだいぶ薄い。ええ、もっと有力な線は他のエージェントたちに追わせてます。ですが極道を調べるならあなたが適任ですよね。私は真実を早く掴むためにできるだけ多くの線を追いたいんです。なるほどな、分かった。いいんですか？その代わり俺もミスター X の正体に興味がある。何か情報が来たらこっちにも教えてくれ。珍しくやる気ですね。もしかしてまた私が襲われないかと心配を？だとしたら感激です。まあそうかもな。どうも違ったようですね。ともあれ気をつけてください。青龍会にもあなたの顔を知る極道がいるかもしれません。とりあえずは事務所に異常がないか遠巻きに見るだけで結構ですよ。Bon, est-ce que c'est mort parce que regardez. Faut te parler, mais. Si, mais faut te parler, mais. Bon, bah, t'es 15. C'est que je sauvegardais. Hop. Et je vais arrêter. Je vais faire un petit tour. Je vais mettre. Fortnite et Falcaz en téléchargement. J'espère que je vais ça fini. Bon, allez. Et bien, c'est ce qui va se passer.